こんにちは、カッパです。今日はアナログスタビライザーで撮影してみました。本日は令和2年2月の11日日曜日です。とりあえず南海岸を渡し場方面に歩いてみます。道海湾に面した若松区南海岸には日曜日の午後を過ごす人たちの姿を見かけます。カチャカチャいう音はジョイント部分が当たる音なのですが、グリスつければなんとか治るかも分かりませんが、ちょっと気に障りますね。撮影のカメラはドン・キホーテのアクションカム、初期の安い6000円ほどのやつです。昔のゴンゾー部屋を模した建物が見えています。ちらりと見えるのは市営バスです。以前は50人乗りの大型バスでした。若戸丸が動いています。普段は緑色の茎丸が動きます。石炭会館で営業している三日月屋若松店です。美味しいと評判のお店です。合同庁舎前を過ぎると玉井組跡にたどり着きます。現在では第一幸運という公安利益会社になっています。先日アフガニスタンで狙撃され亡くなられた中村哲医師は玉井金五郎の孫にあたります。日野足平の甥でもあります。余談ですが、花とりる劇中に出てくる吉田磯吉親分、この方も関東まで名の知られた大侠閣で後に衆議院議員となります。そこから沖の船に作業員が渡り石炭を積み替えていたそうです。当時はゴンゾーと呼んでいました。この小さなお社は弁財天のお社です。ゴンゾーたちが作業の安全を願い手を合わせたと聞いています。 JR 若松駅に向かいます。手前の公園には朽ち果てつつある蒸気機関車が置いてあります。電車は好きですが車種までは詳しくありません。視聴者の方でご存知の方おられましたら、どうぞコメント欄にコメントお願いします。聞くところによると、この電車は修理・補修することなく、このまま放置されるそうです。鉄道ファンとしては、やりきれない思いになります。今ここは公園になっていますが、ここから北港の工業地帯まで、若松市営電気鉄道が走っていました。町中を走る貨物列車として有名な電車でした。昭和50何年かまでありました。電気鉄道については動画リンクを説明欄に貼ってあります。
JR の若松駅構内です。今は無人駅となっています。構内にあるうどん屋さんは、折尾の柏飯で有名な東筑軒さんが経営されています。構内に入るだけなら無料で入れます。ここが筑豊本線の始発駅になります。直方駅まで電車が通っています。直方駅からはまた別の名前で運営されています。若松駅の発車ベルはジャズが流れます。この電車は電車とも言ってハイブリッドな電車だそうです。昔は客車の前後に手で開け閉めするタイプのやつでした。先ほど無人駅とは申しましたが、朝の一定時間だけ委託された人が窓口業務を行っているようです。構内に掲げてある若松の歴史写真集です。鹿児島本線折尾駅などから若松駅に来た場合は、切符は改札横の切符入れポストみたいなのがありますので、そちらに投函するようになっています。先ほどの公園にあったエセレは昭和48年と言いますから、1973年に今の場所に移動して安置されています。かれこれ50年近くあの場所に置いてあるということになります。若松は日本で最初の方にジャズが入ってきた町で、港町に響くジャズのメロディーは当時大変有名だったそうです。ただいま14時26分です。次の列車は14時57分発です。門司港駅にしても、ここ若松駅にしても、港駅という点では同じではないでしょうか。始発駅、終着駅、ここから物語が始まります。ご視聴長い間ありがとうございました。今日の映像はどうだったでしょうか。いいね、悪いね、評価いただけると励みになります。どうか登録お願いいたします。それではまたお会いしましょう。あ、そうそう、忘れるところでした。今回のスタビライザーですが、あまり使えませんね。値段は1000円から2000円ぐらいで安かったですが、やはり高価でも電子式のやつを買った方がいいという結論で、
締めたいと思います。